今日午前7時前、東京千代田区の総理官邸近くの路上で男性が火に包まれていると目撃者から110番通報がありました。警視庁によりますと、男性は病院に搬送されましたが意識はあるということです。男性は70代で、自分で油をかぶり火をつけたと話しているということです。現場近くには国葬には断固反対と書かれた文書が残っていて、警視庁が詳しい状況を調べています。